藤浩二です。今回はストップ動作についてのトレーニングを説明していきたいと思います。でこの動画を見ればどうなるかというと、オフェンスの選手、ボールを持っている選手、ドリブラーの選手はメッシのような緩急、メッシはもちろん、トップスピードになるのも早いんですが、ストップ動作もすごく上手なんですね。0から100、100から0がすごく上手な選手で、このトレーニングをすればこれが皆さんでも、習得することができます。でディフェンスの選手は速い寄せっていうのはやっぱりディフェンスからすると抜かれるリスクが高いですよね。このストップ動作のトレーニングの動画を見ればしっかり速い寄せからでも抜かれなくなるというメリットがあります。ではこうなりたい人はこの動画を見ていってください。どうぞ。はい、では先に、このストップ動作が上手になるためのポイントを3つほど説明したいと思います。1つ目、姿勢がいいこと。まあ軸を作るためにしっかりいい姿勢を意識しましょう。で2つ目はボールを持っている時なんですが、ボールより前に体がいかないように気をつけてください。3つ目は頭の位置ですね。頭の位置をコントロールしてしっかりといいストップ動作ができるように意識していきましょう。はい、ではトレーニング方法を説明していきたいと思います。マーカーをこのように置いてください。青から向こうのちょっと見えにくいんですが、青マーカーまで走っていく。まずはボールなしでやっていきましょう。で赤マーカーと赤マーカーの間ですね、横の間ですね、この横の間をしっかり自分で、止まるというところを意識してトレーニングしていきましょう。このトレーニングをする上での注意点が一つあります。100% からいきなり0になることを意識してやってみてください。ではやってみたいと思います。
い、以上でストップ動作が上手くなるトレーニングについて説明を終わりたいと思います。これができればやっぱりオフェンスでは緩急、ストップの動作が上手になれば、自分のね、止まったり動いたりっていうのがすごく上手になったり、ディフェンスだと対人でね、早く寄せても相手に抜かれないディフェンスができたりするので、ぜひこのトレーニングを試してみてください。もう一度3つのポイントをおさらいしてみましょう。1つ、いい姿勢を意識する。2つ目、オフェンスの場合はボールより前に行かない。3つ目、頭の位置を少し意識するというのを意識してトレーニングしてみて、やってみてください。これが無意識にできてくれば、先ほど言ったことができてくるので、しっかりストップ動作が上手くなるように頑張ってトレーニングしていきましょう。では、これで説明の動画を終わりたいと思います。この動画がいいなと思ったら、チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。よろしく。